4問目の単語は、はい、フェローです。え、あのフェロー、いやでもだからこれ意味とか聞いちゃってなくて、あ、あるフェロー、今のと同じ発音の単語、意味何ですか。意味何ですか。来ますか。来ます、来ます。はいはい、まあ言っちゃうとファラオですね。あ、あ、それなんだ。そうだとしてじゃない、スペルわかんない、まあ、そうだとしてスペルわかんないよ、わかんないよ。もうここにしよう。はいはい、じゃあ4問目、3人同時にオープン、はい。F-A-L-A-O 同じ、全然違う。 F-E-R-R-O-E-I P-H-E-L-O-W。 おお。 P-H え、じゃもう一回言って。フェロー、え、フェローでしょ。はい、あ、R? R ですね。 R、 あ、そうなの。だからもう絶対不正解で、はい、うん、はい、で、こうちゃんも不正解です。まあまあまあ、R か、あるある、はい、え、そうですね、まず L と R の発音は難しいです、ね。まあでもだからって何のあれもなくて、今のところその何の進展もなくて、そうだ、でもさ、全然そうなる要素がないじゃん。そうだからちょっと分かんない。犬さんが面白いことしてましたね。ファーをこう PH かな、うん、あ、F、 フェナーメナンとかの、そうですね、そう、はい、面白いことしてますね。じゃあこうしよう。まあ例文としては He was the greatest pharaoh とかそういう感じですかね。はい、じゃあ2周目、全員オープン。F-A-R-A-O、 はい、F-A-R-A-O、 P-H-E-R-A-O。 おー、残念。あー、あ、違う、もうけど、近づいてます、近づいてます。お、近づいてる、全員近づいてます。全員が近づいてる。はい、まあなんか文字が足りないな、足りないって、足りないのか。最後に1文字くらい、嘘。マジ。それもうさ、完全26択だよ。あー、読まない文字入れたいな。全く発音されてない1文字があるってこと。ちょっとなんだよこれ、一番おままってなんだよ。なんだよこれ。おい、スタッフなんだよ、なんでこれ渡したんだよ。読まない文字入れてくれなくて寂しいの状態ですね。読まない文字といえばこいつってやつ入れとくわ、じゃあ。お、知らんけど。いや俺も今、俺も今読まない文字といえば。読まない文字といえばこれだと思うんだけどな。いや多分同じじゃない、回答。俺同じだと思うよ多分。ファラオって英語でなかなか書いてるのは見ないですね。っていうか、大きな、大きな家みたいな意味があるんだよね。あ、その通りですね、はい、大きな家という意味がありますね。英語圏でもスペル難しい単語として、まあ、認識されてるはずです。今もう完全にファラオに一文字つけるみたいな、その別の意味になってる。はい、はい、じゃあ3周目全員オープン。ダン、 T をつけました、 T をつけました、 T をつけました。そろったよ、全員かぶったけど残念。イエーイ、マジ。実は近かったのは、犬井さん。あ、 PH じゃなきゃダメなの。はい、最初が PH で、おいーなんかさ、誰も触れないから最後にしちゃったよ、もうマジか。だってそれは自分の心理を持って回答すればいいだけの話だって、はい、だって犬井からしたら大チャンスだったけど、俺らがこれして自分だけ生活チャンスだったのに周りに流されちゃった犬井が悪いです。確かに、どうあがいても正解不可能だった。そうだ、俺らはだってもう呪縛されてるから。だって教えてくれないの彼。俺だってここで悩んでたから。この段階で間違えてる。